はい、しごです。今日はですね、ビタミン D ですね。ビタミン D が含まれている食品についてお話ししたいんですけれども、まあ私たちのですね、こう健康全般にですね、ビタミン D が非常に重要であろうってことはね、ここ20年ぐらいね、研究報告として続々とこう報告されているわけなんですけれども、まあビタミン D っていうのはね、もともとまあ骨の健康に重要だってことで知られていたものなんですね。例えばビタミン D を摂取していると、そのカルシウムの吸収が良くなって、まあ骨に対するですね、カルシウムの沈着が良くなるので、まあ骨が丈夫になるみたいなメッセージがですね、よく出ているんですね。だからビタミン D イコール骨の健康っていうふうにイメージがあったんですけども、実際今ですね、そのビタミン D っていうのはどちらかというと、その免疫機能ですね。例えば感染症に対する自然免疫であったりだとか、あとは自己免疫疾患の予防であったりだとか、免疫をですね、正常に働かせるためにですね、非常に重要であるということであったりだとか、あとはですね、ビタミン D が低下すると癌の死亡率が上がったりだとか、腸の健康のためにですね、ビタミン E がないと困るよ、みたいなこともね、まあ続々と分かってきているというところなんですね。まあビタミン D というのは単なるビタミンというよりは、体の中ではホルモンのような働きをするというふうに今は認識されています。ただですね、まあ残念なことにビタミン D というのは多くの人がですね、欠乏状態にあるんですね。特に夏に比べてですね、冬の日本人はですね、ほとんどの人がビタミン D が足りていないという状況が現実としてあるわけです。というのは、まあビタミン D というのはですね、まあ太陽をですね、まあ紫外線に当たることによって、まあ体の中で自分で作ることができるわけなんですけれども、やはりですね、こうオフィスの中にいたりだとか学校の中にいたりすることによって、まあビタミン D をですね、自分で作る能力っていうのがやっぱり落ちてしまっていることが多いんですね。実際太陽にも当たっていないので、原石に作れてもいないわけです。まあヨーロッパのようなですね、太陽が一日中出ないようなところっていうのはなおさらですけれども、まあ白人のですね、そういったその北欧の人みたいなのはですね、だいたい人口の40%しかビタミン D が足りてないっていうデータもあったりするようにですね、まあ太陽に当たる時間とビタミン D っていうのはまあ結構比例するものなんですね。ただ、まあ基本的にはビタミン D っていうのは何らかの形でですね、体の中にないと困るので、もしその太陽に当たれないということであれば、サプリメントであったりだとか、もしくはビタミン D をですね、多く含む食品を取らなければいけないということになります。で、まあ、ビタミン D というのは1日ですね、だいたい 800IU っていう単位ですね、がまあ一応必要量だよというふうにこう言われているんですけども、まあ、通常の食事をしていたらですね、なかなか 800IU のビタミン D を摂取することは難しいです。ということで、まあ、ビタミン D を多く含んでいる食品というのはですね、まあ、認識しておいてもらうというのは重要になってくるんじゃないかなと思います。そこでまあビタミン D のですね、まあ含有量の多い食品ということで順番にちょっとお話していきますね。まあ一つ目はですね、サーモンです。まあサーモンっていうとね、まあ鮭ですよね。まあ非常にこの脂の乗った魚なわけなんですけども、その脂の中にですね、ビタミン D が豊富に含まれています。大体ですね、まあ養殖のサーモンで 100g あたりですね、大体 526IU。まあこれは1日必要量の大体66%ぐらいはですね、それぐらい取れてしまうんですね。で、特に、まあ、養殖よりも天然の方がビタミン D の含有量が多いので、なるべく天然の方がいいわけなんですけれども、まあ、基本的にはですね、そのビタミン D の含有量の多いサーモンを取ることによって、かなりの量が賄われるということは知っておいた方がいいというふうに思います。それからビタミン D が含有されている食品として二つ目はですね、まあ、ニシンとかイワシのような小さな魚ですね。ニシンとかイワシってのはですね、世界中で食べられているわけなんですけども、例えばニシンはですね、まあ、100g あたりだいたい 214IU。まあ、1日の必要量のだいたい27%ぐらい取れますし、まあ、イワシ、まあ、缶詰でもいいですけどね、イワシの缶詰っていうのはだいたい 100g あたりですね、193IU。まあ、だいたい1日量の24%摂取することができます。他にもですね、まあ、サバみたいな脂の乗った魚であってもね、同じくビタミン D の含有量が多いので、まあ、小さな魚ですね、小さな魚をなるべく摂取するっていうことを覚えておいてください。から三つ目としては、まあ、一番ですね、メジャーなものというか、昔から有名なんですけど、タラの含有ですね。まあ、魚が苦手っていう人は、昔もですね、結構タラの含有っていうのをサプリメントで取っていたってことがある人いるんですけれども、まあ、ティースプーン一杯あたりですね、まあ、450IU 含まれている。まあ、直接飲むことはないですけどね、大体こうカプセルに入った状態で、摂取しますけれども、まあ、ビタミン D と同時にですね、このビタミン A も豊富に含まれているってことで、長らくですね、健康食品としてこう利用されてきているという歴史があります。それから、ビタミン D 含有量の多いものとして4つ目はですね、ツナ缶ですね、ツナ缶です。まあ、ツナ缶っていうとですね、まあ、いわゆる、まあ、シーチキンのようなものなんですけども、原石にはですね、なるべくライトツナって言われるような、ツナ缶をお勧めします。で、大体 100g あたりですね、269IU のビタミン D が含まれていますので、大体1日量の34%ぐらい取れるわけなんですね。で、どうしてこう、ライトツナっていうのをね、お勧めするかというと、まあ、大きくなればなるほどですね、
まあ、水銀の含有量が多くなるんで、なるべくですね、ちっちゃめのやつを摂取した方がいいよって話なんですね。で、ライトツナ缶は小さな魚のものなので、まあ、基本的に水銀量少なめですし、あとですね、まあ、なるべくノンオイルのもの、まあ、水煮タイプのやつってあるんですね。そういったものがですね、全体のこう、傷みが少なくていいかなと思いますので、そういったものを探してください。から、5つ目としてはですね、卵黄、卵の黄身ですね。まあ、魚だけじゃなくてですね、卵にもビタミン D は豊富に含まれているんですが、魚とかに比べるとやっぱり含有の比率はちょっと少ないんですね。まあ、卵っていうのは白身のところにタンパク質が、黄身のところにですね、まあ、油とかビタミンとかミネラルが含まれているわけなんですけども、大体ですね、卵1個の黄身に対してビタミン D が 37IU。まあ、1日あたりのね、必要量の5%ぐらい含まれているんですね。当然ですね、これも、その鳥の生育環境によって大きく変わります。まあ、例えば、日光浴しているような鳥であったりだとか、それから飼料にね、ビタミン D 含まれているようなのを食べているような鳥がいるんですけど、そういったものはね、ビタミン D の含有が必然的に多くなるんですね。特に、まあ、屋外で育てられた鳥さんたちのビタミン D の含有量は、大体、まあ、3倍から4倍ぐらいのね、ビタミン D が入っているっていうふうにこう言われていますので、まあ、なるべく平飼いのですね、日光に当たった鳥の卵が入手できるようだったら、そこはね、非常にいいビタミン D 供給源になるはずです。他にもですね、まあ、ビタミン D の入っているものとして、まあ、キノコがあるんですけども、動物性の食品以外でですね、ビタミン D 摂取しようとすると、キノコしかないんですね。ただ、キノコも同様にですね、まあ、紫外線を浴びてないようなキノコっていうのは、ビタミン D が、まあ、作られていないので、ビタミン D の含有量が少ないんですね。あとは、まあ、キノコに含まれているビタミン D っていうのは、ビタミンの D2 ってもので、まあ、動物性の食品に含まれているビタミン D3 に比べると、やっぱり活性がちょっと弱いっていうのもあるんですね。ですので、まあ、取らないよりはいいんですけれども、まあ、キノコってね、それ以外の、まあ、健康効果もあるんで、ビタミン D のために取るわけではないんですが、まあ、ビタミン D のことを考えると、やっぱり動物性の食品の方が、まあ、軍配が上がりますかね。そのベジタリアンの人とかはですね、ビタミン D とかビタミンの B12 が不足しやすいっていうことがあって、まあ、ビタミン D の添加したね、まあ、牛乳とか豆乳とかオレンジジュースみたいなのも売ってるんですけども、まあ、基本的には、そういったちょっとね、添加したものではなくて、なるべく天然な食品から取りたいですし、なるべく太陽に当たるようにするってことも大事になってきます。と言ってもですね、ビタミン D っていうものに関しては、体の中で不足しては困るものですし、なかなか外に出れないのも事実ですので、まあ、短期的にはですね、やっぱりこうサプリメントを利用するのがいいかなというふうに思います。ビタミン D のサプリメントっていうのは、まあ、いくつかありますし、あとビタミンの D、だけでなくてですね、ビタミン K2 っていうのとね、一緒に摂取したりすることも重要なんですけども、まあ、そういったですね、質のいいサプリメントをちょっと求めてですね、摂取するようにしてもらった方がいいかなと思います。まあ、食品に関してはですね、まあ、以上のようなもの、特にこう魚類とかですね、まあ、卵とかそういったことをですね、意識して取ってもらうのがいいかなと思いますし、まあ、ビタミン D をね、なるべくこう不足させないようにすることっていうのは健康上のメリット非常に大きいですので、ぜひ覚えておいてください。今日の話で役に立ったよという方は高評価のボタンをお願いします。チャンネル登録もよろしくお願いします。